説明しよう。ストグラとは、仮想都市ロスサントスの一住民として第二の人生を歩むストリーマーサーバーである。住民たちは様々な職に就き、キャラクターになりきり生活をしている。そんな町の一人のギャングのお話。そうそう、さっきの件はあれです、鎮静剤を打たれることがよくあって。鎮静剤を打たれる、はい。なんで俺もちょっと手錠で仕返しをしたぐらいで。もうイチャイチャしてるだけか。いや、まあ、人質にしてますね。ほな、イチャイチャか。いや、ちょっとボス、ちょっと俺はこいつとイチャイチャしたくないっす。照れるなよ。ちょっと照れるだよ。いや、だったらボスとイチャイチャしたりです。いや、俺は嫌だよ。だよってそんなこと言うの。ボスがそういうの好まないの知ってるだろ、お前。いい加減にしろ。なんか入ってきた。なんか入ってきた。一個聞きたいんですけど、なんでこんな人がいるんですか、いっぱい。レースやるからですよ。ああ、なんかすごい、圧が、空気がなんか冷えてるなと思って。気のせいだから、すいません。怖いです。いや、全然怖くないです。まあでも、怖い方がありがたいんだけど。怖いです。怖いですか。はい。怖いですか。怖いです。まあでも、個人なんで、よかったら、その時は。治療していただくこともあるかもしれません、ね。ああ、いえいえ、もうその時はよろしくお願いします。で、ついでだこ娘、俺も直してくれ。じゃあ、今しょうがねえな。はギャングだっつってんだろ。はーい。あ、てめえくれる。ちょっと待って、もうちょっとこっち来れる。はい、すいません、お直しもらっていいですか。あー、はい、ちょっと、来てもらってもいいですか。フラフラしてる。ちょっと、診断がむずいよ。こんなところで、物々しいね。もうこれからレースですもんね、しょうがない。そんなに圧あるかな。やはりボス、我々が並ぶと圧はありますよ。ボスから貫禄も出てますし。貫禄。なるほど。ええ、ボスは、ね、おめえ俺いないとこでお前バンさんのことボスって言ってんのか。いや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 、でもほら、じゃあなんて呼びます、じゃあボスですやん。役職的にバンさんでええやろが。いやいや、そんな名前を呼ぶなんてそんなおこがましいね、ボス。よし、じゃあやろうか。やりましょうか。ありがとうございます。すみません。あ、僕の車これです。あれ、俺なんですか。これでやんのか。はい、すみません、後ろのボスさんもどうぞ。マジこのステッカーかわいい。あ、ですよね。うん。タバコ全種類セットがあって、あの川上タバコ店の、それ全部吸った記念にもらいました。へえ。車に合ってるね。あ、そうなんですよ。いや、やはりみんないい車乗ってんな。いや、それで勝ったらマジでやばいっすよ。これぶつかり合う話っすよ。うん。潰し合いでモラル。モラル。まあ、モラル。モラル。最低限の。大丈夫、モラル。モラル、モラル。モラル、モラル、モラル。よしよしよし。モラルいいよ。モラル高いよ。上です、上です、皆さん上です。おっと。いやったご褒美ご褒美。何、後ろに張り付かれているリボルターだと。スピードスピードボーイ。あ、いや、お前やばやば。あいつ殺していいよ。あいつマジやってることえぐ。いや、もう起きねえわ、これ。詰んだ。起きた。俺が、あれを出した。あー、スケボー。うん。チクロ、バンさんに。とんでもないダーティープレイだったもんな。うん。なんかしたかな、俺だよに。痛い。手錠持ってる、社長。おめえよ。いや、ちょっとこいついったボコボコにしよう、こいついったボコボコにしよう、こいつ。いや、ちょっと痛い。モラルって知ってるか、おい。いや、とんでもねえダーティープレイしてくれたな。いや、違うんですよ。あれ、止まれなかったんですよ、俺も。お前、来い。来い。お前、こっち来い。お前、そこちょっと座れ、お前。座れ。はい。座れ。一応、こっちボス乗せてんだぞ、おめえ、この野郎。やばいし。殺そうとしやがったな。いや、殺そうとしてないって。さすがだね、ハンさん。何がですか？プロドライバーは違うね、やっぱり。プロドライ、
そう、そうです、プロドライバー違うんですけど、でもあのうちのボスごとこいつに殺されかけたんですよね。いや、だからダイオさんやばいですよ。お前さ、やばい、レースの通りなさ、はい、クラッシャーとかさ、ダーティープレイヤーとかにしろ、お前。いや、ほんとにすごかった、うん。お前、やばかったぞ。お前、だって、お前目に見えてるちっちゃいカーブで、お前。いい、殴っちまえ、殴っちまえ、このやつ。ちょっとボディチェックと申し訳ない。すみません。大丈夫ですか？ボディチェック。でも、死ぬかと思った一瞬。キューマの55オフロードっていうのがあるの？はい。あります。オフロード、オフロード2、オフロード3まであります。ネオもあります。オフロードネオもあります。オフロードネオを走りたいな。あー、なるほど。社長ちょっとさすがにちょっとむずいっす。次勝ったら何もらえるか聞こう。よし、みんながあの次のレース勝ったら何もらえるのか気になってます。今回に関してはもしかしたらボスと、もしかしたら10分デート券とかが。10分デート券、あ、10分デート券マジですか。どうしようかな、何にしようかな。金だよ。じゃあ面白くないもんな。1週間1箇所の箇所の島の締め料取っていいよ。僕が買った場合は10分デート券。ハンさんが買った場合は、はい、わしがこち班のなんか手伝いしてあげる。すごい。タイム目指そう。でもハンさんの場合は、はい、ハンディキャップで。じゃあ俺最初スタート30秒待ちましょうか。1分終わりました。1分待ちます。じゃあ俺1分待ちますわ。はい、じゃあもう1分後俺本当にガチ出しますからね。じゃあいいよ聞いて社長、うん、俺ハンデで1分後スタートで、もし勝ったらバスさんがこっちハン手伝ってくれる。1分は長ない。でもいける。いや、舐めちゃダメっすよ。俺はプロレーサーですよ。いや、1分ってエグいぞ結構。いやいや、まあ見ててくださいよ。俺がなぜアドミリスハンと呼ばれているか、そういう名前だからです。お前が決めたから呼ばれてるよ。そういう名前だからです。お前の名前俺一緒に決めてんだわ。じゃあ僕は1分後に皆さん追いかけますので、よろしくお願いします。ちゃんと測ってくださいよ。ちゃんとタイムまで測ってくださいよ。うん、大丈夫大丈夫。レッツゴー。はい、一人見つけた。1匹見つけた。バンさんドラグルだったよね。ドラグル、ドラグルだけ煽らないようにしなきゃ。ケツが見えていく。見えたね。バンさんや、おしとやかに行こう。まあここはね、直線なんでね。誰か跳ねた。わ、ちゃんと様子見に行ってる。バンさん跳ねた人を見に行ったね。これで全てかわしました。いやよし、何させようかな。はい、ゴール。おかえりなさいまし。今年で一番ムカつきましたよ。なんで？いい申し立て。はい、なんでしょう。初見殺しコースですか。いやー、まあでもちゃんと旗渡ってある。
でも難しいでちゃんと言ったじゃないですか。いやーここまで難しいとは思ってなかったな。なるほど、関係ない。キャップがもう全然1分だ、3分ぐらいじゃなきゃ絶対無理です。5分ぐらいでトントンではないぐらいそう、スピードを出して走れないやん、あんなコース。あ、だから出してないです、僕は。企画に行かないといけないってことでしょ。まあリベンジしたくない、竹。したいっす。今のコースもう1回で、はい、5分。5分、その2周目で、その初見じゃない状態で僕に5分待ってほしいってことですか。はい、5分待ってほしい。いやでも2周目というのもあるんで、5分はさすがにバンさんいただけないです。3分にして。分かりました、3分待ちます。いや3分待ちます。5分でも全然余裕やと思うよ。徹底勝つ。3分、このままいくと僕3分追いつけないですけど大丈夫そうですか。え、追いつけないかな。コツがあるでしょ、あれ。あそこは手前何キロまで落としていくとかさ。あー、なるほど。全然、じゃあこっち半の運はそれで決定ってことですか。それで一回、だから瞑想後に、はいはいはい、一回それでもう一回だけ勝負して終わりですね。まあ、わかりました。こんなにこっち半やりたくないのかな。いや、あの圧倒的だったからでしょ、単純に。はい、いや3分は長いですからね。3分ですからね。なんて言ったって、僕はねまだねアクセルを踏んでもなんでもないんでね、ずっと喋っておきますね。じゃあね、いいな。今2月なんで、もうちょいで春ですか。そうですね、春といえば何でしょうね。春といえば、はい、アドミキスさんスタート。3分ビビるぐらい長かったっすね。これも。さあ、アドミゲさんがスタートしました。さあ、アドミゲさんスタートしました。会長に赤ニトロで吹かしていく。これはね、赤ニトロ温存してる場合じゃないですからね。いくらドラグルといえど3分の差を縮めるのはとても厳しいですよ。モズのお二方もね、これ初見じゃないですからね。アドミエスさん、もう少しで最初のダートゾーンを抜けようかというところでございます。オフロードの山ですね、を抜けて高速道路に入るかなといったところでございます。いや、これ順調ですか。やばい、マウスの充電切れた。よし、関係ねえか。よし、さてここで緊急トラブルがありました。アドミルさん、なんと、まあ、ネズミの充電が切れましてですね、今差し替えました。さてアドミルさんは今垂直に山を登っております。痛い。さて一人かわしました。残りはボス。いやー、ゴールしてるー。今戻りました。おかえりなさい。いやあ、負けましたわ。いや、すごいですわ。あ、プロペラ危ないかも。負けもんです。いや、よく言われます。勝ちは勝ちなんだね。負けは負けです。あ、いたんだお前。よくしょ。怒ってるな。ハンさんが来てるとなんか焦りが出てくる。わかる。俺はレースは無理です。いやまあでも俺ずっとレースやってるから、そりゃね、やってれば上手くなるよ。好きこそものの上手なれって言うしな。まあまあその通りだな。まあその中でも俺が特別早かったってだけ。ちなみにボスに何やらせる予定だったんですか。
最初に俺が電話して普通にこっち班やるよって言って、そしたら、まあ、俺の見た目のバンさんがいてそう、じゃあ今日の銀行強盗はみんなうんとはなるわけですよ。ただ、はい、まあほら難しい話、この街は声でうんぬんかんぬんがほらあれじゃないですか。だからみんな普通にやんないといけないわけ、いけないわけですよ。はいはい、で、はいはい、俺はちょっとそれを銀行の中とかから聞いてて、で無線でちょっとそのちょろちょろ走り回ってるちょっと叱ってくださいみたいな指示を出すわけ。そうそうそう、指示を出す。まあそのこっち班の内容に関してはもうあらかじめ伝えておいて、こういうのやってくださいみたいな。ああそういいよ、おもろいから。まあ一回ハンさん勝ってるし、えやりましょうよ。やろう、やったー、ありがとうございますこれ寝ながら見るんで。そうな、ありがとうございます。なんかちゃんと面白いんですよ、まあ、タイミングで合わせてやろうじゃん。わかりました。ありがとうございます。また連絡します。いやいや、こちらこそ急にレース参加して申し訳なかったです。勉強になりましたわ。はい。どうも。ではボスまた。ボス、真の車置いてくんで。なんで持って帰れよ。おい、車は大事にしろ。車は大事にしろ。